キットのおすすめポイントをちょっと、はい、おすすめポイント、あ、図面出ました、はい、来ました。そうですね、ソフトはやっぱり王道リングカット、もうこれはやっぱもう安心です本当におお、はい、でそのかかりすぎたりするのも僕ちょっと嫌なんで、うん、そのちょっとバリとかも考えてそのドットで調整して、抜け感も自分の中ではちょっとこだわってます、うん、はい、おお、で前のローレットはもう自分がそのちょっとグリップ巻き込んでるんですけど、ストッキング、うん、それでそのリリース時に指先が転がっていく感覚があるんで、それが一番繊細に感じやすいのがローレットだったので、ローレット使ってます。おでもう長さと太さはもうずっと投げてって、もう自分の好みのスペックでやらせていただきました、うん、おスティールはもうやっぱりその前に作ったその GT っていうバレスティールバレルがあるんですけど、うん、その時のやっぱ3連リングカット、あそこがもう自分のもうリズムを作れるもう大事なポイントにも今なってて、うんうんうん、ここを、もう継承しながら、あとはそうですね、あの重さとかそういうのも対応して優勝、うん、アジアツアー優勝できました。おー、先方の本当ローレットが多分大好きです。おおこれがね、はい、でもトモヤはあの投げたら投げるときダーツはちょっと弾く感じするんやけど、どんなの、あの抜く感じ、もうそのままスッと抜く感じ、それとも指先使ってる？あと基本的にはあのラインで送り出したいんで、おうおう、弾くっていうよりは、まあ、抜きとかもちょっと、まあ、ソフトとスティールちょっと変えてるんですけど、でも重さも違うよね、 23g、はい、19g 違和感ない？区別化するために重さもカップもちょっと分けたいっていうのが個人的な意見です、ね、あ、そしたらソフトとスティールはもう別物って捉えて、その時その時でもうその日に調整してる感じなの？そうですね、はい。あ、すごい、あ、そういうことなのね。やっぱそのスティールを追いかけてた時にやっぱソフトが一時壊れた時があったんで、その経験を踏まえてそのスペックとかカット変えて、うん、もう握ってそのインスピレーションが湧くようにも含めて、かっこいいねそうなんや、はい、こだわりました。こだわったよね本当に。案外予防多いっすって宇都宮言ってたもんねすいません、はい